松井酒造株式会社は、京都府京都市左京区吉田河原町にある蔵元。京方11年創業。自社を、落中で最古の歴史を持つ蔵元であるとしているが、左京区吉田地区は、鴨川より、東側のため、実際には落外に位置する。京方11年に、田島国紀の先群霞で創業し、北海の地と瀬と交易し、日本酒と海産物を交換していた。 幕末には、京都、楽中の河原町竹山地に移転。上京区と下京区しかなかった1893年の京都市には131軒の蔵元があり、富士見町よりも蔵元の数が多かった。大正末期には、京都市電河原町線の建設工事に伴って、河原町通りの拡幅が行われ、鴨川左岸の川端東一条に移った。 太平洋戦争後には、阪急京都本線、京阪本線、京都市営地下鉄の工事の影響で、地下水の見よが変化し、多くの酒蔵が、落中から伏見に移転している。1970年代には、松井酒造も、川端東一条から上用に酒蔵を移転させたが、地下60メートルから湧き出る、地下水を利用する形で川端東一条に戻り、 2009年11月に鴨川蔵を設置した。ありがとうございます。